瀬戸康史のマイクラ PC 実況ジャスティス。はい、どうもこんにちは。巨大化した三つ崎 TV でございます。はい、ということでどうもこんにちは、瀬戸康史のマイクラ実況へようこそ。これですね、三つ崎さんが巨大化したわけではなく、はい、こんな感じで三つ崎さん宙に浮いております。はい、瀬戸康史のレッドストーン研究室へようこそということで、今回は、このクリエイティブモードを使ってですね、私が今後、バニラの世界をまたちょっと復活させたいと思っておりまして、やっぱり途中になっちゃってるんで、それをやり続けていきたいんですが、その時にね、やっぱキーワードとして、私レッドストーンを使った変な装置というか、まあ華麗な素敵な装置、素晴らしい装置です。変な装置なんか作りません。素敵な装置を作っていきたいということで、このクリエイティブをレッドストーン研究室で私は日々ね、三崎さんと共にこうやって試作品を作っているわけでございます。ちまちま作ってました。で、完成しましたので、無事完成しましたので、それを皆さんにお見せしたいと思います。その名も水溶岩切り替え式噴水。どうだ、なんかすごそうだろ。最初の発想としてはですね、噴水あるじゃないですか、噴水ポショーって出てくる、あの噴水を溶岩にしたいなと思ったら、カチッてスイッチを押したら溶岩になるみたいな。で、また水にしたいなと思ったら水になるみたいな、そういう水と溶岩を切り替えできる、別々じゃなくてですよ、切り替えできる噴水作れたら面白いなってんで、ずーっと考えてきました。ずっと考えてついに完成しました。はい、それでは私が作った水溶岩切り替え式噴水、一気にお見せしますよ。せーの、てて、東急スタイル事務局、クレジットの確認が完了しました。東急 バスボタンを申し込んだのが来ちゃいましたけど、こちらです。しょぼいやつを見せて嘘ですってボケようと思ったんですが、東急スタイルが来ちゃってくちゃくちゃになっちゃいました。はい、こちらではなくて、いくよ、水溶岩切り替え式噴水、こちらです。てて、これじゃないとか言うな、これじゃないとか言うな、これじゃない感漂っているが、じゃあ行くぞ、これで、ここにスイッチある、これを押すとどうなるか見ててくれ。レッドストーン使って作った、行くぞ、せーの、お水にしましたよ、お水になりましたね、切り替えてますよ。そして、はい、もう一回スイッチ押さい、はい、ゆっくり溶岩垂れてきます。これかなりすごくない？でも途中でも飽きちゃった、これ。はい、水と溶岩が接触して丸石が生成されてしまったりするんですが、それ回避してます、うまいこと。はい、隣同士、本当は1本のところでね、溶岩で、溶岩やめたら水、同じ1本のところでやりたかったんだけど、ちょっとどうしても丸石になっちゃうんで、ぶつかってそれちょっと難しくてできませんでした。だからもうこうやって2本に、溶岩が流れてる最中でもこうガタンってキャンセルして水流す、すんごいでしょこれ。はい、何ですか、これじゃないんじゃないですか、噴水っぽくないとか言うな、これって噴水じゃ、これは噴水だ、水溶岩切り返し噴水だ、これがすごいだろ、作ったんだ。それでは、うわ、はい大丈夫、はい、OK です、全然 OK ですよ、丸石とかなかった。それでは今回はこいつの作り方を、ちょっとざっとご紹介したいと思います。これね、完全に壁になってますけれども、実はいろんなものが隠れてましてですね、裏はこんな具合になってまーす、イエーイすごいことになってますよ。それでは仕組みをね、ご説明しましょう。どうやって説明しようかな。とりあえず、ちょっとこいつら止めてね。こいつらちょっとストップ。これ止めて、この石全部ぶっ壊しましょう。何が起きてるのかっていうのをご紹介しましょう。こうですね。これで、スイッチこっち持ってこよう。仕組みを説明するとですね、こうなってて、このスイッチを押すと、このスイッチをレバーを切り替えると、ほら、
ほら、あれでしょ、ここカチッとするとここの下のレッドストーンが反応してここ下行くわけです。こうして大丈夫かな、こう下行くわけです。で、こう行ってこう行って、二手に分かれますね、二手に分かれます。で、こっちはそのままオンで、こっちはここで一旦、これノット回路とか言うんだけど、オンをオフに切り替えてます。このブロックとこのトーチを置くとオンをオフに切り替えることができます。なので、ちょっと一回ここ外してこう持ってきちゃおうかな。レバーね、これレバー置いてカチカチ、ここで見てくださいね、こことここね、こっちは、ピストン、右のピストンと左のピストンがあるわけですね。はい、これが今左のピストンがオンで、こうすると右のピストンがオンね、こっちが赤くなってますね、赤くなってますね、これがオン、切り替えるとこっちがオフになってこっちがオンになってる。だからこうピストンこうなってこうなってこういうね、これね、オンオフオンオフみたいな、こんな感じしてるわけです。ここね、で、溶岩と水が流れる道をこうやってね、切り替えてるわけです。こうやって切り替えてるわけです。で、溶岩と水がどうなってるかっつうと、ここでね、ちょっとここ不細工なんだけど、溶岩と、水の流れるところこうしてるわけです。水の長さと、溶岩の長さちょうど限界までちょうどぴったりこうくっつくところまでしといて、こうすればあの丸石できないんで、この状態で、こう下にね、こう流してるわけです。だから切り替えるとで、溶岩が落ちてくるとオン、はい、水、あれじゃあじゃあオンですね。わかりましたかね、これで。で、ここに来た信号、ここに来た信号を上に伝えていくために、この交互にね、トーチとブロックをこう組み合わせたやつをこうやってやると上にこう動力を持っていくことができるという仕組みになっております。はい、これを表から見ると全部隠してあるんですね。はい、素晴らしい、私の水溶岩切り替え式噴水でございました。他にもね、ちょっと私の試作品ちょっと見ていただきましょうか。これね、ちょっと練習してたんだけど、いきますよ。一気に溶岩吹き出しロードです。はい、これ全部ディスペンサーの中に溶岩バケツ入れといて一気に吹き出させているだけです、ね、で、これリピーター入れてね。はい、他にはちょっと一回ベッド寝ようか。いろいろね、ちょっとこれ試作品作ってる楽しいんですよ、楽しくてね、いろいろ変なの作っちゃってるんですけど、はい、これね、まあこれ初期なんですけど、初期に作った失敗作なんですが、ピストン式エレベーター、斬新なの作ろうと思って、失敗したやつです。ちょっととりあえずボタン押してみましょうか。いきますよ。すごいでしょすごいでしょ何が起きてるか分からない乗ってみましょう。これ乗れるんですよ、こうなってます。乗ります、せーの、ガチャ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 、ちょっともう一回、これ成功率があるんで、成功率があるんで、ガチャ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 、もう一回、ガチャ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 、ちょっとあれおかしいな、はいガチャ、はいガチャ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 、あのね、いいとこに立たないと、ガシャガシャ、おお、いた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 、ガシャガシャガシャ、ほらいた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 、めっちゃいってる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 、はいはいはい、じゃピョンピョンピョンみたいな、はいはいはい、ピョンピョン、はいはいはい、上まで来たー。まあ、どうなってるかというと、ピストンで、だからこの階段状、螺旋階段状になってる、道を一個ずつピストンで押し出していくっていう非常にアホみたいなエレベーター作ったんですけれども、途中でね、ピストン詰まっちゃうの、なんか溜まっちゃうんだよね。で、この見てください、この効率の良くないレッドストーンパウダーのね、こうやってなんかリピーターを入れて遅延させながら上に運んでいくというね、まあぐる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 電力を上に運んでいくっていう、まあ考え方としては非常に分かりやすいものなんですけどね。はい、
あとはまあこれはね、レッドストーンいらないやつですね。普通の、看板水エレベーターですね。看板水エレベーターです。あとはね、こういうのもありますよ。ちょっとこれもね、試作品でまあ練習してたんですけど、これね、エレベーター。さっき見たエレベーター、スライムブロックエレベーター作ろうと思って。いきますよ。スイッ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 はい。どうですか？どうですか？スライムブロックっていうのは、ピストンで押し出すと、超大ジャンプができるっていう、仕様があって。で、これで、6ブロックぐらい飛べるらしいの。これもね、結構難易度が高いんだよね。エレベーターの難易度高いんだよ。これでどんどんこう、ジャンプを繰り返すごとに、上に登っていくっていう。まあこれもね、もっとね、すごい効率のいいものを考えてる人いるんですけど、ちょっと自分でやってみようってことでね、ちょっとやってました。まあこんなとこかなー。おお、なんだこれ。僕もね、ちょっといろいろ作ってるんで、自分でもよくわかんない。ああ、これは、日照センサーを使ったテストですね。日照センサーは、日の光があると、このレッドストーンの動力がね、最大で15まで。日が落ちてくるとだんだんレッドストーンの威力がなくなっていくと。それをテストしようとした感じですね。夕暮れになるとこのピストンが1個ずつ、ほら日が今から落ちていくと、この日照センサーの力がだんだん弱まっていって、だんだんピストンが1個ずつ閉じていきます。でこれね、右クリックで切り替えることができて、切り替えると、はい、これは夜バージョン。夜になればなるほど、まあ、逆ですね。これは、まあ、あっちが1個かけてる状態。夜バージョンにすると、夜になればなるほど、だんだんエネルギーが出てくる。夜型人間ですね。こいつ昼型人間。夜型はだから、ここから力を発揮し始めるわけです。でね。で、ま、一番真夜中になると、一番全部もう全開になると。狼男みたいなね。ほら。だんだん夜型人間になってってるってことね。これ日照センサーです。まあ、こういうものを使ってですね、今後あっちちょっと村がありますけれども、まあ自分のね、バニラの世界に、まあまずはね、僕が一番最初ちょっと完成させた、あの噴水ですね。こうね、属性切り替え式水火属性切り替え式噴水ですね。けどこいつをね、俺のあそこにね、俺のバニラの村に実装していきたいなと思うわけです。よいしょ、ちょっと待ってね。こいつちょっとぶっ壊して、よいしょ、これでいいかな。これで、ここ埋めて、よいしょと、これで、はい、これですね。これをね、私のバニラの村に入れたいんだけれども、ちょっと鳥さん、はい、こんにちは、君ずっと出そうと思って今やっと出しちゃった。鳥さん、お久しぶりです。待たせたな。お久しぶりでーす。鳥です。鳥さん、 お久しぶりです。おいやめろって。お久しぶりです。鳥さん、あ、ちっちゃいのでいた。やめろって。お久しぶりです。やめろや。久々なんでね、鳥さんずっと出たいって言ってたんで。いや、多すぎ。いや、多すぎやし。はい。いや、俺出たいと思ってたけど。まあ、そうっすね。出しすぎ。いや、お前喋ってんのそいつじゃねえ。どうすか、気分は。いや、誰に喋ってる。ます。いや、だって鳥さんずっとね、出たいって言ってたから、前回のその、いや、だけど、分かったけど、マイクラシの やつも出た、うん、俺出てないから低評価とか言ってた。そいつじゃないんだ。これでもいいんじゃないですか、鳥さん、満足。いやえ、こっち。あ、いや、鳥さんですか。あ、そっちじゃない。鳥さん、そっちじゃないんだね。いや、だから鳥出しすぎて俺がかすんじゃってるから、はい、鳥が、ということで、鳥がかす、これをかすんじゃ、私のバニラの世界にかす、設置したいんだけど、材料がないの。材料はちょっとね、ないの。何がないかっつうと、ここに使っているこいつ粘着ピストン、こいつね、スライムがいるのよ。スライムなので、次回はちょっとスライムを探しに行こうかなと。で、スライムさえ集まればピストン、粘着ピストン作れるし、レッドストーンもあるし、あと石とガラス、あと溶岩、水だから、スライムボールだけがちょっと足りないので、次回ちょっとバニラでね、スライムボール集めっていうのをやって、で、粘着ピストンが作れるようになったら、ようやくこういうね、こういう複雑な施設を
これだったら応用すればいろんなドアとかも作れるし、エレベーターとかもね、なんか凝ったの作ってみたいんだよね。まあそんな感じで、今後、バニラの世界にいろいろ作るために材料、羊毛とかもいろいろ集めていきたいんで、まあ そういうのをいろいろまあやっていきたいなと思います。ということで以上、瀬戸康史によります、水溶岩切り替え式噴水、噴水っていうかもう滝だな、まあ、シャーって言ったら今シャーって言ったね、今ね、シャーって言った。お前にレッドストーンは早いんだよ。反応しなくなった。切り替え式、あ、なんでここ水流れちゃうなんでここ水流れちゃう。鳥を大量に生み出した罰である。おめえにレッドストーンなんかまだ早いやし、とっとと普通にバニア進めろし。なんでやなんでや、ようわからん。これでいいかな。鳥さんダメ、鳥さんダメよ、落ちちゃダメよ。そっか、村人とかもこれ作ったら入り込んじゃうんだこれ。鶏肉が、鶏肉洗い機だ。鶏肉焼いてお水で洗うみたいな、そんな感じになっちゃってるから、まあそのうち焼き鳥製造機もね、ちょっと鳥さんかわいそうだけど、焼き鳥製造機もね作ってみたいですよ。すいませんでした。それでは以上、瀬戸康史でございました。じゃあの